はい、ともくんチャンネルです。はい、今回もインシュランスのね、プレジデントで僕のオリジナルの色で、制作してますが、今回は、ボディの方ですね。ボディの方に、ヘッドライトの内側とかですね、内側とフォグランプかなの内側で、テールとかですね、はい、で、ここら、プレジデントのマークとかこのメッキですね、の色分けもちょっとやってみました。はい、一応ね、ここですね、はい、この上のメッキの棒と、で下のメッキの棒ですねのとこは普通のガンダムメッキシルバーで、塗ってますが、このプレジデントっていうね、名前のとこっていうのはホロシルバーかな、はい、ガンダムマーカーのホロシルバーを塗ってます。はい、で、一応テールの内側ですね、テールの内側には、キラキラシールですね、はい、これです。100均のセリアさんとかで、ルアーとかにつけるルアー用のシールですね、はい、ホログラムの方でこんなキラキラのやつなんですけど、それを切って、貼ってます。はい、このヘッドライトの内側ですね、はい、ここだったらわかると思いますが、キラキラになってます。はい、こんな感じで、で、あとまた次回ね、ヘッドライトのクリアパーツとかフォグランプとかテールの方で、色分けして、つけてみたいと思います。はい、で、あとはね、ここの窓枠とかですね、窓枠とドアノブのとこはガンダムメッキシルバーで塗り分けをします。はい、ボディは今回はね、そんな感じでちょっとキラキラシール貼ったりちょっとやってみました。はい、で、今回は内装の方の部品つけて色分けをして、で、ちょっと今回は濃いっていうか、ブラウンの方で、木目調みたいな感じの色ですねにしてます。はい、で、いらない紙やすりでまたね、足マットですねを作って、で、この色はミスターカラーの蛍光レッドです。はい、蛍光レッドを使ってます。はい、で、内張りの方も、ブラウンで、木目調みたいな感じですね、はい、にしてます。ダッシュボードもこんな感じですね、はい、細い、100均のネイル用の細い筆でね、色分けしてます。これもブラウンです。で、もうメーターのとこですね、デカール貼ってます。はい、一応こんな感じで、また
このスイッチ類とかで、真ん中のね、このエアコンの吹き出し口の真ん中についてるのが時計ですね。時計もプレジデントなんで金色に塗り分けします。はい。で、まあ今回こちらのね、もうノーマルタイプのハンドル使いますが、こちらもねついてました。まあ、昔で言うたらナルディみたいな感じのハンドルかなになってますが、はい、まあ今回はこちらを使います。はい。で、ちょっとね調べたんですが、このグリルですね、はい、このグリルはなんか後期型の、プレジデントの後期型のグリルらしいです。はい。でまだ色分けっていうか今回は使えませんが、こちらのグリルは前期型のグリルらしいです。はい。僕もねちょっとだけ調べたんですが、はい、まあ、このね、この紫のプレジデント、インシュランスのプレジデントは後期型のやつを使ってますが、なんか、前にも出てたと思うんですけど、まあ白色ですね、ホワイト系のプレジデントとか、そういう感じの、まあこのプラモデルですねとかでしたら、なんか前期型のグリルもついてたような感じします。はい。まあ一応ね、僕のオリジナルで、まあ、色分けをして、で、この後期型のグリルを使ってますんで、はい、まあ、一応今回はこんな感じでちょっと紹介してます。はい。また次回もこれをプレジデントをね、またもうちょっとだけ内装の色分けしたりして部品つけて、でボディの方もヘッドライトとかね、テールとかクリアパーツつけて、でちょっとこの窓枠とかですねの色分けもして、ちょっと進めていきたいと思いますんで、よかったらまた次回の動画も見てください。はい。それでは今回はこんな感じで、インシュランスのプレジデントですね、僕のオリジナルで、作ってるやつですね。はい。それの途中経過です。はい。またそれでは次回の動画もお楽しみにしていてくださいね。はい。お疲れ様でした。ともくんチャンネルでした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、コメント、グッドボタンをよろしくお願いします。それでは、バイバーイ。